今日は2014年3月の12日です。はい、2番線には特急の草津4号上野行きが到着です。2番線特急草津4号上野行きが到着です。特急草津号の運用から一般合計が撤退するまであとわずか2日しかありません。今回は皆さんに長野原草津口より上野までの特急草津4号の車窓を紹介します。当時はまだ長野原草津口よりもさらに奥まで特急が走っていましたので2番線のホームに到着しました。157系天城色、国鉄色とも呼ばれておりました。現在では見ることのできなくなったカラー、これが私にとっての最後の一般合計草津の乗車になりましたのでグリーン車を予約しました。全然車内いませんでしたね。 OM 編成のグリーン車は鉄道マニアから今では大変人気がありますが、当時は割と普通に乗ることができました。短い停車時間でお客さんを全員乗せドアを閉めて出発します。当時まだ車内販売があり、今では新幹線車内でも買うことのできなくなってしまった駅弁も販売していました。進行方向を右手に分かれていきましたのは現在の吾妻線の線路です。この年の9月から吾妻線のこの今見ていただいている線路は廃止され、そして現在はダムの底に沈んでいます。ですからこの区間に乗ることはもう二度とできません。今ご覧いただいている景色はこの映像撮影から5年後、2019年の3月に私がまだダムの水が称えられていなかった八ッ場ダムの建設予定地のところへ、当時の吾妻線がどのように変わったかを見に行った様子です。こちら側が長野原草津口方面、そして列車は今こちら方面に向かっています。次の停車駅河原温泉は確かこの辺りにあったはずです。どうも駅の跡地らしいものは駐車場とか簡単な資材置き場として使われているようです。そしてこの先、私が昔特急草津号の写真を撮った鉄橋などもあります。その下には名所でしたね、吾妻橋というのもあったんですが、どうもこの時は川はもうほとんどなくなってしまっていたようです。そしてそこから先、吾妻線の廃線跡が見えています。その先には立派なダムの堰堤もあります。全部これは今では水の底に沈んでいます。吾妻線の旧線はとても味のある素晴らしい風景でした。これがこの先、河原温泉の駅を出てから特急草津号が通過することになる鉄橋です。お待たせいたしました、特急草津4号の上野行きです。次の停車駅は河原温泉です。河原温泉群馬原町中野城渋川新前橋高瀬本町深谷熊橋の屋根裏は赤羽市南上野と進めます。特急草津号の上野行き渋川到着今車掌さんから案内があったように次の停車駅は河原温泉です。河原温泉の温泉はすべてダムの底に沈み町も全部解体されました。そして今見ていただいている山の対岸のところにもう一度土地を作って温泉街や源泉を引き直し、
そして駅も、まあ、割とそれから近いところにもう一度全て作り直すということになりました。現在吾妻線はこの山の反対側トンネルの中を抜けていく構造になっています。河原温泉はなかなか素敵な温泉街で湯かけ祭りという面白いお祭りもありましたが、まあ、現在でもそれは続いていると思いますが、草津温泉の方がお客さんが多いということで、特急の乗り降りはいつ見ても少ないものでした。私も1回しか行ったことはありません。そしてその特急列車の乗り降りがあまりにも少ないということで、現在では草津号の停車駅からは外されてしまっています。またこの先の群馬原町駅も現在では特急の停車駅はなくなっています。前方に高い、本当に高い橋が見えています。あのもうすぐ下のところまで現在では水が来ているそうです。先ほど皆さんにご覧に入れた橋の上からの景色も、要するにあそこから撮影したものです。列車は今鉄橋を渡るところですが、この渡っていく鉄橋が先ほど橋の上から見た現在では廃線となり、そして最終的にはおそらく全部解体されて水の底に沈んでしまっているというわけです。そうそう、懐かしい。河原温泉の手前にはこういう左の急カーブがありましたね。これを過ぎてさっき橋の上から見下ろした、当時は駐車場となっていた、そして今ではやはり水に沈んでしまっている、ここが河原温泉の駅です。1日に数本の特急の発着がありました。山あいの小さな駅という感じでした。当時は業務委託駅で、多分今もそうなんじゃないですかね。駅員さんがいる駅ですが、1日の利用は確か18名とかで、ものすごく少なかったはずです。ここから次の岩島駅までの間、まだしばらくダムに沈んだ景色を見ていただくことになります。次は群馬原町です。今は長野原を出るともう中野城まで止まらないですね。特急の停車駅も随分少なくなりました。進行方向の右手に見えるのが失われた景色、吾妻橋の眺めです。右へ左へ結構険しいカーブを抜けながら、時折トンネルも通過します。先日突貫工事で作られた線路です。しばらく進むと一瞬だけ日本で一番短いトンネルを通過します。これです。ちょうどこの辺りからダムの堰堤の外ということになりまして、ここから先は鉄道はやはり現在では通らなくなりましたが、しかしダムの底には沈んでいない景色となっています。日本で一番短いトンネルもかろうじてダム水没は免れまして、現在はレールガッタンなんとかそういうやつだったと思うんですけど、トロッコに乗って日本で一番短いトンネルを見に行くことができるそうです。深く切り込んだ谷の構造は終わりました。ヤンバダムから少しずつ離れていき、家も見えてきました。ただまだこの谷の構造の反対側の山の上のあたりを鉄道が走っていますので、しばらくの間草津号は今では見ることができなくなった景色をまだ走っていくということになります。まもなく進行方向の右手に1929年に完成した松谷発電所が見えます。東京電力の水力発電所で、当時はただこの山の上にあった梶谷沢ダムとかいったほど小さなダム湖からの水しか受け入れていなかったようですが、現在ではヤンバダムとも水路が結ばれていて、要するにこの吾妻線を沈めたダムからの水を現在でも受けて活動しているというわけです。右手の奥の方、新しい橋梁が見えてきました。当時はまだ線路は繋がっていませんでしたが、もうほとんど完成している吾妻線の構造物です。基礎の工事が終わって、多分この時は架線を上に張っているかどうか、それぐらいの工事まで来てたんじゃないですかね。架線柱が今ちょうど作り始められているところです。現在皆さんが吾妻線にお乗りになるときはこちらの橋へ進むわけですが、この橋の方向に行った場合、進行方向の右手に現在でも廃線となった線路を見ることができます。これで吾妻線の9線区間の車窓は終わりです。しばらく進みまして、これは渋川駅ですかね。
高校生がたくさんいるのが見えます。車内販売で朝の茶事を買ったようです。 JR 東日本ウォータービジネス、群馬県の水を使っているお茶です。このお茶も今ではもうパッケージが変わりましたよね。朝の茶事って言えばこの青いやつだというそういうイメージしかなかったんですけれども、いつの間にかいろんなものが変わっています。渋川から先は上越線を走ります。上越線は線形がなかなか良くスピードを出して一気に高崎まで向かってしまいます。高崎を出発、高崎線内ではおよそ時速105キロ程度で走ります。一般合計の最高速度は110キロ。その最高性能に近い速度を出して走ることはそんなにはなかったですね。ご案内いたします。まもなく大宮、大宮です。7番線に到着いたします。お出口左側です。大宮駅を出発。配信の直前でしたが、鉄道マニアの人の姿はそれほど多くはなく、なんでみんないっぱい号泣を撮影しないんだろうなと当時は不思議に思っていたものです。進行方向の右手に一般号泣のあれは B 編成ですかね、7両編成からグリーン車を取り外し6両編成になって、臨時列車ムーンライトながらなどとして使うために短くされた編成が止まっていました。特急草津4号をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点部分の15番線に到着いたします。お出口右側です。なんだかんだもう一遍ぐらい一般合計に乗って高崎線を走る機会はあるだろうと思っていましたが、結局これが最後になりそうですね。私にとって最後の高崎線での一般合計の旅でした。終点の上野駅は15番線の到着。残像をバーンと出すのがかっこよかったですね。そしてこの2日後、特急寝台あけぼののラストランで上野に帰ってきまして、そして3月の14日はこれまでの一般合計が新型 651K に置き換えとなる最初の日です。高崎線特急の新型車両中とその一番の下にも乗車をしましたが、やはり鉄道ファンの注目はそれほどは高くなかったようでした。上野駅の14番線の出発、もともとこの 651K は常磐線特急スーパーひたしとして活躍をしていた車両です。富士長野に出発するのは臨時の土曜日曜限定の草津31号、当時はやはり松坂風口行きでした。向こう側にも同時に出発をする特急スーパーひたし号岩木駅の姿が見えます。必ず富士長野だと並走するんですね。長野駅の浅間号時代からの伝統です。ダイヤ改正で特急赤城号が一部スワロー赤城号に改められました。今の JR 東日本ではもう当たり前になっていますが、全車指定制の特急、そして車内に乗る場合は割高の未指定券を車内料金かな、それで購入するという形はちょうどこの日2014年の3月14日ダイヤ改正から始まったものです。ウィスジャニあたりを過ぎると高崎線特急の方がどんどんスピードを上げて常磐線の日立を後ろに下げていきます。
車掌さんは丁寧な案内をしていましたが、特にこれが新型の651系の最初の運用であるとか、そういった話はありませんでした。新型といっても常磐線で25年ぐらい使われ続けて、その後それほどリニューアルとかもしないでそのまま購入されただけですから、新型特急という言い方が適切だったかどうかも、まあ、何とも言い難いところではあります。 JR 東日本としてはそういう案内はしていませんでした。この複雑な音がすると車内放送の終わりです。651系はこのような仕組みになっています。現在この651系ですら引退をするという話があります。今度特急成田エクスプレスから撤退する予定の E259 系を吾妻線高崎線方面の特急に投入するようです。今後もどのような形になるかいろいろ注目していきたいと思います。どうもありがとうございました。